コント歯科セミナー、では皆さん歯ブラシの使い方は、いいでしょうかね。はい、今教えた通りに毎日やってみてください。それじゃあですね、ここからはその毎日の歯ブラシに加えてやっていてほしいもの、これをですねお伝えしたいと思います。各家庭に必ず一つあると思うんですけど、たわしですね。これをですね、こうやってこのように歯に当てまして、こうやって一本一本ね丁寧にこするようにやってください。歯ブラシに加えてこれをやっておけばですね、より歯垢が取れますんでね、皆さんの歯のケアになると思いますんで、ぜひねやってみてください。糸ようじ使えや。